こんにちは、福友です。この動画では iPad を使っていろいろなお絵描きをしてきたんですけど、よく聞かれるのが、無料のおすすめのお絵描きアプリありませんかっていう質問なんですね。で、今までは私的にはイラストレータードローがおすすめかなと思ってご紹介してたんですけど、なんとそんなイラストレータードローがもうすぐサービス終了してしまうそうなんですね。そんなわけで、じゃあ、だとしたらおすすめの無料のお絵描きアプリなんだろうなと思っていろいろ探していたんですけど、今回おすすめのアプリを見つけました。それがこちらです。インフィニティペインターです。そんなわけで今回はこちらのアプリを使ってお絵描きをしていきます。このアプリは基本的には無料で使うことができるんですけど、より全ての機能を使いたいと思った場合には課金して有料で使う必要があります。なんですけど、今回は無料の機能だけでなんとかお絵描きを頑張ってみました。というわけで、ぜひ参考にしてみてもらえたら嬉しいです。では、行ってみよう。早速、インフィニティペインターを立ち上げます。そうするとこんな感じの画面が映るんですが、ホーム画面に移動します。で、新しく作る場合はこの3つの種類があるんですけど、今回は空白のキャンパスっていうやつを使います。なんですけど、一応画像から作る場合も紹介します。こんな感じで写真を読み込んでキャンバスを開くことができるので、写真に絵を描き込みたい場合はこちらを選んでください。で、キャンパスの設定なんですけど、今回はデフォルトのまま特にいじってないです。サイズとかも全部そのままにしてますね。でね、ちょっと面白いなと思ったのが、この紙を選べるところですね。テクスチャーっていうのを選べるようになっていて、こんな感じで種類があります。試しに押してみると、ちょっとね、画像だと分かりづらいんですけど、ボコボコっとした感じの紙質が変わります。伝わるかな？で、キャンバスの色も変更することができて、こんな感じで自由自在に変更できます。その他もいろいろ設定がありまして、中でも面白いなと思ったのがタイムラプスビデオですね。描いてる様子をビデオで保存できるんですけど、その画質がですね、なんと 4K にも対応してました。これ描いてる様子保存したい方にはおすすめですね。今回は使わないので720ピクセルにしちゃいました。はい、というわけでキャンバスが開かれました。早速この画面についてご紹介します。左側にはペンや消しゴムの基本ツールがあります。そしてその他のツールについては右上のボタンをタップすると塗りつぶしだとかいろいろあります。で、お隣がレイヤー。さらにお隣がオプションですね。で、全ての機能を使うためには課金をする必要があるんですけど、今回は無料の状態で使える機能のみ使っていきます。というわけで、まずはペンツールからご紹介します。こちらが今お気に入りの画面です。私がお気に入りに保存しているこれらのペンを今回は使っていきます。お気に入りの保存の仕方なんですけど、こんな感じでいいなと思うペンがあったらハートボタンをタップします。そうするとお気に入りの画面に保存されます。保存したペンを消したい場合は長押ししてあげると削除できます。で、ペンの種類がね、こんな感じでかなりたくさんあるので、お気に入りに保存するのをおすすめします。早速今回は下書きで使用した鉛筆ツールの中から 6B を選びます。この 6B ペンシルが本当に鉛筆みたいな書き心地になっていて、ちょっと試しに書いてみるとどうでしょう。こんな感じで筆圧によって書き心地が変わるようになってます。で、ペンを寝かせてみてもね、こうリアルな鉛筆みたいに書くことができます。で、ペンの太さはというと、この上の丸をぐにゅんとスライドさせると太くなって、反対側にスライドさせると細くなります。ちょっと細すぎて見えないぐらい細くなっちゃいましたが。で、ペンの太さについては3本指でも変えることができて、上にスライドさせると太くなって、下にスライドさせると細くなります。
どちらかやりやすい方で操作してみてください。続いて線の不透明度の変え方をご紹介します。で、今度は下の丸をスライドさせてみると、こんな感じで不透明度が低くなります。薄く書くことができます。で、これについても3本指で操作できまして、3本指を右にスライドさせると不透明度が高くなって濃くなります。で、左にスライドさせると今度は薄くなります。基本の操作ができましたので、早速鉛筆ツールの 6B を使って下書きを書いてみます。ちょっとね、下書きだけはこの角度じゃないと書きづらいので、ちょっと見づらいんですけど、こんな感じで撮らせていただいてます。はい、下書きが書けたら、下書きを書いたレイヤーをタップして、不透明度を下げます。で、プラスボタンでレイヤーを増やします。で、今度はペンを変えます。ペンの中の漫画インカーを選びます。これがですね、こんな感じで筆圧によって自由自在に変わるペンになっています。ペンの色を黒にして描いていきます。線画を描いていて気づいたんですけど、なんか顔歪んでる気がする。ちょっとこのタイミングではあるんですけど、下書きを見直します。ということで、下書きのレイヤーを選んだ状態でツールの中にあるフリップを選びます。そうするとこんな感じで画面が反転します。で、不透明度をまた上げて、で、選択ツールを使います。私のイラストの癖として横長にちょっと顔を描いちゃう癖があるので、それを修正していきます。下書きの段階で修正大事ですね。ツールの中の変換を選んで、そしたら移動できるようになるので、こんな感じでバランスのいい位置に移動させます。また同じように選択ツールを使って移動させたい部分を選択したら移動させます。こんな感じで下書きを修正していきます。反転させることで歪みに気づくことができます。下書きの段階でちゃんと歪みに気づいて直してあげると本番書きにも影響しないのでおすすめです。下書きが完成したので線画を描いていきます。レイヤーをプラスで追加しまして、ペンを持ち替えます。ペンの中にある漫画ラインっていうのを選びます。そしたら下書きを描いたレイヤーをタップして不透明度を下げます。で、今度本番書き用のレイヤーを選択して、で、下書きをなぞっていきます。で、線画を描くときなんですけど、例えばこういうカーブのところ、今分かったかな？こんな感じでこうやって線を引いてピタッて止めると、こうやってまっすぐの線が描けたり、カーブの線についてもこんな感じでピタッと止めると綺麗にカーブが描けるようになります。なので線画、本番書きを描くときにはこのピタッと止めて綺麗に線を引くっていうのをところどころで活用すると綺麗に線画が描けます。こんな感じ。これね、便利なのでぜひ活用してみてください。ただね、あんまり乱用するとちょっと思ったような線が描けなかったりもするので、その辺は手書きで綺麗に描けるように調整しましょう。
で、線が描けたら色を塗っていく作業なんですけど、突然現れたひよこちゃん、これ何なのかと言いますと、ちょっとね、この後紹介する色の塗り方が私間違ってたので、そのね、説明をさせていただきます。この後紹介するやり方だと、こんな感じで新しくレイヤーを追加して、線画の下に配置した後に、この塗るためのペンがあるんですね。これを活用して色をこんな感じで囲みながら色を塗っています。まあね、このやり方で色を塗ってってもいいんですけど、まあご覧の通り色を塗るところをね、こんな感じで綺麗になぞっていかなきゃいけないので、なかなか難しいというか、めんどくさくもありますよね。なので、こういうやり方じゃなくても、普通に色をパシャンとバケツみたいな感じでね、塗ることもできたので、そのやり方をご紹介します。じゃあ色を塗ったレイヤーを一旦削除しまして、このひよこちゃんのレイヤーに対して色を塗っていきます。ツールの中にある入力するってやつを選びます。そうするとこんな感じでポンと置くだけでもう色が塗れちゃいます。色を変更したい場合はこの上のところで色を変更してあげて、でまた塗りたいところをポンとタップ。これだけで色塗れるんです。いやー、もっと早く気づいていればよかった。というわけで、ここからはその色の塗り方に気づけなかった私がなかなかまどろっこしい塗り方で色を塗っていく工程をお見せします。まあ色のレイヤーを線画と分けることによって後々に影をつけやすかったりとかいいこともあるので、このやり方も悪くはないと思います。というわけで色を塗っていく前に、じゃん、こんな感じで今回背景に使用しようと思う写真をスプリットビューで表示してみました。この状態で色を参考にしながら塗っていきます。色を選択したら塗りつぶしの中にあるソリッドフルっていうペンを選びます。そしたら先ほどと同様に塗りたい箇所をこんな感じでなぞって塗っていきます。色を塗るレイヤーは線画を描いたレイヤーの下に配置しています。こんな感じのやり方でどんどん色を塗っていきます。で、ヘッドホンの色と髪の色が同じになってしまったので、ヘッドホンの色を紺色に変更します。そういう場合はこんな感じで上から塗ってっちゃえば上書きすることができます。大体の色が塗れたら下書きのレイヤーを削除しちゃいます。で、色を塗ったレイヤーの下に新しいレイヤーを追加します。で、新しく追加したレイヤーに対して、そうだな、何色でもいいんですけど、水色の枠を配置しちゃいます。水色、ちょっと緑色、エメラルド、なんだろう。まあわかりやすい色を配置します。で、こんな感じで囲みます。で、そうするとどこを塗ってないかっていうのがはっきりわかるようになるので、今度は女の子の肌の色を塗っていきます。今回無機質な感じにしたかったので、女の子の肌の色は白にします。こんな感じで背景に色を配置することによって塗りムラがないようにできます。いやー、ここら辺もね、結構めんどくさい感じの作業になっちゃってるんですが、丁寧に色を塗っていきます。で、ヘッドホンの部分、これ、ドット以外の部分がね、透明になってしまってたので、一旦白で塗りつぶしちゃいます。で、白に塗りつぶせたら、紺色を選択します。
で、塗りつぶしペンの中にあるスクリーントーンフィルっていうペンを選びます。そうするとこんな感じでドット柄の可愛い模様が塗れます。これいいですよね。こんな感じでインフィニティペインターにはかなりいろいろな種類のペンがあるので、おしゃれな絵を描くことができます。はい。では続いて、この青いやつはもう使わないので削除しまして、マスクをクリップ機能で今度は影をつけていきます。新しくレイヤーを追加したら、クリップっていうのを押します。そうするとね、どういう風になるかと言いますと、この色を塗ったレイヤーからはみ出ないで色を塗れるようになります。ちなみにクリップされてないと当然こんな感じではみ出しても塗れるようになるので、影をつけたい時にはクリップした状態でやっていくのがおすすめです。でね、今回結構つどつどレイヤーを削除している工程があるんですけど、それがどうしてなのかというと、実は無料版の場合レイヤーを3つまでしか使えないんですよ。なので今回はね、結構こんな感じで頻繁にレイヤーを削除しながらなんとか3枚のレイヤーで描けるように調整しています。そうこう言っている間に影を塗り始めました。今回影の部分にも先ほどと同じ塗りつぶしの中のスクリーントーンフィルというペンを使いました。こんな感じで影の部分を塗っていくとよりおしゃれに仕上がります。そしたら今度は逆にヘッドホンのあたりには光を入れていきます。今使ってるペンがペンの中にある漫画インカーというペンです。細かい部分を塗るときには漫画インカーがおすすめです。で、こんな感じで大きい範囲の影を塗りたいときには、塗りつぶしの中にあるソリッドフィルを改めて使うとおすすめです。こんな感じで光と影それぞれ調整していきます。そしたら続いては塗りつぶしのレイヤーに影や光のレイヤーをマージしちゃいます。合体させるってことですね。で、新しいレイヤーを追加します。今度テクスチャーちょっと雰囲気を変えてみますので、チョークの中のクラクケットチョークっていうペンを選びます。こういうちょっとザラザラっとした感じのペンです。で、全体に塗りつぶしちゃいます。で、レイヤーをタップしてテイストを変えていくんですが、今回はソフトライトにして不透明度を下げてみました。これでザラザラとした質感に変わりました。そしたらいよいよ背景を追加します。そしたら右上のオプションを押して画像を読み込みます。背景をね、追加したいのでレイヤーをタップしたんですが、はい、先ほどもお伝えした通り3つのレイヤー以上は有料になってしまうのでダメです。というわけで先ほどのね、テイストのために追加したレイヤーもマージしちゃいます。この状態でもう一度画像を読み込んでみます。写真の中から、はい、これです。OK です。で、背景なので一番下に設置します。この画像はグラファイトでイラストっぽく変更した写真です。そのやり方については前回の動画で紹介しているので、ぜひ見てみてください。背景の不透明度を下げて、今度は影を塗ってなじませていきます。背景の上にレイヤーを追加したら影を塗ってさらになじませていきます。はい、影を描けたらレイヤーをタップして、今度は蒸散を選択します。
で不透明度を下げて影っぽくなるように調整します。はい、OK、出来上がりました。今回はこんな感じでインフィニティペインターを使って女の子のイラストを描いてみました。いかがでしたでしょうか？無料版でやったのでレイヤーが3枚までだったり制限があったんですけど、有料版を使えばより使いやすいと思います。ぜひ皆さんも試してみてください。ではまたお会いしましょう。チャンネル登録もよろしくお願いします。バイバイ。